JRA 宮崎育成牧場では、22頭の育成馬が競走馬デビューを目指し、半年以上をかけてトレーニングに励んできました。今日はレースデビューを前に、育成馬とスタッフの今後の安全と活躍を祈願したお祓いが行われました。まずは競走馬に向かなるようにトレーニングを積んでいってもらって、まあ、デビューした後は少しでも息長く、たくさんお客さんの前で走れるような馬になってもらいたいなというふうに思ってます。 JRA 宮崎育成牧場の育成馬22頭は今月千葉県で開催される競走馬の競りにかけられ、6月以降に順次デビューする予定です。